これが深海釣りの厳しい現実です。朝は、まず生き餌を捕まえることから始まりました。それから沖外20マイルまで走りましたが、毎日魚が見つかるわけではなく、今日は全く何もいませんでした。4時間釣りをして何百本もの海藻ラインをチェックした後、西に戻ってトローリングに挑戦することにしました。バージャックの綱ストライカーを投げると、開始5分で巨大な魚が猛烈に食いつき格闘が始まりました。初見の方は10万人目標のためフォローをお願いします。すぐボート祭まで寄せられ、このマグロが今日を救ってくれました。